怠け者は1週間に1度しかトイレに行かない。カバの汗はピンク色をしている。シマウマの縞模様は虫よけになる。フクロウは首を270度回すことができる。タコには心臓が3つある。ラッコはお腹の毛の中にお気に入りの石を隠している。サメは眠っている間も泳ぎ続ける。ウミガメは泣いているように見えるが塩分を排出しているだけ。